くら寿司に来ました。フグフェアが始まってます。いや結構待ちました。やっと座れた感じです。やっぱりトラフグ、あもうテッサは多分ないですね。多分というか絶対なかったな。今メニューから消えてました。トラフグと三種盛り。おっおっと、数量限定。ちょっと一つだけでもいいから食べてみよう。あ待てよ、天ぷらもあったな。今フグの唐揚げ、ちょっと行ってみよう。ああよかったよかった。よし食べよう。茶碗蒸しがまず来ました。あら上品。いただきます。あ美味しい。これあったかい、美味しい。出てきたフグだ。いただきます。だしの、あ、だしが効いててめっちゃ美味しい。これ今まで食べてきた茶碗蒸しで一番美味しい。来ました三種盛り。いただきます。プリプリ。あ、ジュレが落ちた。おいしい。続いてフグの唐揚げです。もう一口でポンっていっていいのかな。骨あるか。なさそうなやついってみようか。いや、ありそうやな。うん、あ、骨なかった。熱々、香ばしくて、いや、美味しい。揚げても美味しいよ、フグ。来ました、トラフグです。でーん、いいね。うん、歯ごたえがすごい、プリプリ。もうこれだけを食べていたい。よかった残ってて、売り切れるかと思ってた。いやー美味しい。来ました、テッサです。あー美味しそう、綺麗。なるほどね、ここに入れるわけね。もみじおろしと醤油、ポン酢だよね。ポン酢で食べよう。さあ行くぞ、食べちゃうよ。皮も一緒に包んじゃおうかな。いただきます。うん、あ、これが一番美味しいかも。これぐらいの薄さに切るからいいのかもしれないね、フグは。あ、美味しいわ。ちょっともう一切れだけ
うん、間違いない。これが一番美味しい。最高。いや、フグフェア最高です。